あ、どうもこんにちは、山田孝之です。いよいよ出ますね、ドラゴンクエスト11。あ、これね、今ちょっと先行してプレイさせてもらってます。とにかくね、見てくださいよこの画面、プレイステーション4ならではのこの美しいグラフィック。風に揺れる草原、舞い散る砂ぼこり、なびく髪の毛、スライムなんてプルプルですよ。ワオ、プルプルですよ。ワオ、プルプルでパフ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 。おかげさまでどっぷりドラクエワールドに使っちゃってます。子供の頃ってみんなで集まってドラクエやりましたよね。なんでソウルの名前みゆきってつけてんだよ。山田、みゆきのこと好きなんだ。そんなわけないよ、名前わかんないから、なんかこういう目つぶって言ってたの。嘘だ、知らない、誰だ、なんでみゆきって。恥ずかしかったな。今みんな大人になって久しぶりのドラクエの進化っぷりに驚くと思いますよ。マジ新しいドラクエ。なんて言うのお前ら。ついにドラゴンクエストがプレイステーション4へ。大冒険は大画面で楽しもう。さあ勇者になって世界を救え。7月29日発売、ドラゴンクエスト11、過ぎ去りし時を求めて。俺たちのゲームがリビングに帰ってきた。これは俺の冒険だ。プレイステーション。